こうやって洗うんですの。丸とうてんだな。埋め方を水をばあちゃん測らんけん何リットルや分からんけんど草は 150g だけんどね、こんで鍋入れます。水の2階のばあちゃんね何リットルっても砂糖だと思うんだけどばあちゃんが、ほんでな酢を入れるんです。酢？酢を入れるんや。大体で。酒口に1杯ぐらいじゃほんで。酢を入れます。ほんで、大ちゃんから40分炊くんで。こうするんやおばあちゃんは。こんな休憩のばあだったらガサーってするけん。なるほど。危ないけど。
う一回こするね、なるほど。ほんでないとなカスが入る。な炊くんが大変。บ้านเราจะภาษาแต่ว่าจะมันว่าจะหน้าอะไรอย่างนี้ちょっと色が草がちょっとさらしやなと思ってちょっと色が濃いな。はい、これで練炭は終わり。向こうへ行んで。よう見たことない。そうか。第一回戦でこの泡も取るんやスプーンでな取るけんな、固まっとうか。固まっとはい切りまへんか切りまへんかってはい切れました。これ水入れてこれ入れようか。
きれいわ。はい。で、ついてみな。どうかにぎょうだ。ああ、つけたほね。ほね。のっちごとくか。はい。ぎゅっと。これ食べたらどうああ。まあ、これまでじゃな。うん。どうかな。